し焼きやって。お塩。うん。昔のやつもいっぱいうん。ね。私左で入ったで。俺右だ。あ、本当。あ、いいって言われてるという。そうなんや。初めに言わな。あ、清水寺のやつは開けたやつが両方。何か分かれへん。飲んでもあれしてもええんかな。真ん中でしてるな。お母さんらはずっとよう来てたみたいやけど。あれは亀生きてんの？あ、生きてるわ。動いたね。ね、懐かしいね。お面もあるわ。はい、はいだ。散歩にはいいかも。海はないけど。法人さんはそうか。あ、法人さん。うん。法人さんは大学のかな。ほら、桜が。こんなとこものどかでいいね。ここがでも参道っていうの。はい。お参りお疲れさん。バス。そう、キヨスポーツに買ってきたの。おはぎ食べよっか。おはぎです。何やろね。全部お皿に取っちゃうよ。なんかカラフルで。はい、じゃあどうぞ。っていうか食べるところはいい。